여러분안녕하세요武田紀子です。今日は手を使った日常動作の表現を集めてみました。まず手を叩く、손뼈를치다、手を上げる、손을들다、手をつなぐ、손을잡다、手を振る、손을흔들다、手を伸ばす、손을뻗다、手が届く、손이닿다。このように日常動作も韓国語で表すことができます。いくつか例文を挙げてみると、그소식을듣고손뼉을치면서기뻐했어요、その知らせを聞いて手を叩きながら喜びました。소금을이쪽으로건네줄래요、塩を取ってくれますか。손을뻗으면닿잖아요、手を伸ばせば届くじゃないですか。このように動作を表す単語を知っていると、日常よく聞かれる会話も韓国語にすることができますね。皆さんも動作と一緒に会話に使ったりなど、いろいろな方法で身の回りの単語を覚えてみてください。오늘은이상입니다。안녕히계세요。